島田市で11日、最終処分場の一部地権者が震災瓦礫の焼却灰の受け入れに抗議し、処分場へのゴミの搬入を阻止しました。震災瓦礫の焼却灰をめぐっては、島田市の最終処分場の地権者11人のうち6人が反対し、処分場の使用契約を更新していません。抗議の意思を示すため地権者は11日午前8時ごろ、処分場の入り口にロープを張り、一般ゴミの焼却灰を積んだトラックの搬入を阻止しました。地権者は今日も処分場の入り口にロープを張るとしていて、一般ゴミの焼却灰の処分場への搬入を再開したい島田市と衝突の恐れもあります。震災瓦礫の焼却灰の埋め立てに反対する地権者たちの抗議が続く中、島田市が工事に踏み切りました。市はこのままでは家庭ごみの焼却灰も運び込めないとして、今日最終処分場に仮の搬入口を整備する工事を始めました。最終処分場のあちらの入り口が封鎖されているため、島田市は暫定的な入り口の設置を計画。たった今工事が始まりました。今日は午前9時ごろからフェンスの撤去や道路の整地などが行われました。暫定的な入り口は地権者によって封鎖されている本来の入り口のおよそ200メートル西側に作られます。ここは埋め立てに賛成している地権者の土地です。市では今回の工事で長さ9メートル、幅 4.5 メートルのスロープを設置し、遅くても来月中旬までには焼却灰の搬入を再開したいとしています。これは作らないと島田市内から出る家庭ゴミも捨てられなくなりますから、工事ができたことは本当嬉しく思っています。一方、午後には怒った住民たちが市の対応に問題があるとして県庁を訪れました。市が瓦礫の焼却灰を賛成地権者の土地に埋めると言っているからです。埋め立てのあれが条件変わってくるもんで、こういうことに関してやっぱり変更届出す必要があるんじゃないかなってこと。地元住民をあまりにもないがしろにしている強硬な指導やり方については随分腹立たしくなってきた。暫定的な入り口が完成すれば焼却灰の搬入は再開できる見込みです。しかし処分場の地権者や周辺住民の理解は得られておらず、根本的な問題解決への道筋は見えないままです。島田市の震災瓦礫受け入れに反対する住民グループが今年2月の試験焼却で焼却炉周辺の放射性セシウムの濃度が上がったと発表しました。調査したのは静岡市の主婦で作る市民グループ静岡放射能汚染測定室などで、島田市と静岡市の市街地に植えられた松葉を採取し、試験焼却の前後で放射性セシウムの差を比較しました。その結果、焼却炉から500メートル離れた場所で3割増えるなど、4カ所で高くなっていたということです。会では震災瓦礫の広域処理によって放射能が拡散される恐れが強いとして、およそ1200人の署名と要望書を今月20日に環境省に提出するということです。